これから災害用伝言ダイヤル171の使用方法をご紹介します。これは災害時のスムーズな安否確認のために、被災地の方の電話番号をキーに電話で録音・再生できる声の伝言版です。伝言の録音・再生に使用するのは被災地の方の電話番号です。日頃から被災した場合に備えて、家族・親戚・友人間で自宅などの電話番号を確認しておくことが大切です。171で Web171 の伝言を再生したり、171に録音された伝言を Web171 で再生することもできます。まず171をダイヤルしてください。こちらは災害用伝言ダイヤルセンターです。メッセージを録音する場合は1を押してください。被災地域の方はご自宅の電話番号をまたは連絡を取りたい。被災地の方の電話番号を入力してください。電話番号03123456。続いて1を押します。伝言をお預かりします。ピーという音の後に30秒以内でお話しください。メッセージを録音してください。もしもし、一郎です。僕は無事です。安心してください。録音が終了したら9を押します。伝言を繰り返します。録音したメッセージが再生されますので、内容を確認してください。伝言をお預かりしました。これで伝言の録音は終了です。